どこ行ったんだろう。確かこっちに来たはずだけど。消えたずら。今度はお化け面か？本当にここに入ったの？間違いない。何なのここ？堕天使が怖い面か？まさか。むしろこの闇の波動が心地いい今日この頃。私はここで結界を張ってみんなを守っています。ヘタレ堕天使。ヘタレ言うな。ちかちゃん。どうしよう。何？でもやっぱりあれただのシーツよね。確かめてみるね。気をつけて。大丈夫？なんだ、しいたけちゃんか。え？お化けなわけないじゃない。うや。